皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。アクアリストタカーです。今日はですね、YouTuber 始めて4ヶ月、やっと、登録者100人達成しましたということで、いやーこの100という数字に感動ですね。100人達成ということで今回動画を上げることにしました。まあね、この記念すべき100人目は YouTuber サトラネコのナナさんですね。ありがとうございました。まあね、100人達成動画なんて大したことないと思う方もいるかもしれませんが、自分にとっては本当に楽じゃなかったし、正直ね、半年はかかるかななんて思ってましたから、100人、いけて、感謝ですね。本当に嬉しいです。登録してくださった方、本当にありがとうございます。これからもね、頑張って YouTube やっていきますので、楽しく、温かい目で見ていただけたら、と思います。一番最初のね、動画よりはだいぶこれでもマシになったかなーなんて、成長したかなーなんては思ってます。これからも頑張って動画上げていこうかと思いますので、よろしくお願いします。でね、一応ね、始めてみる方もいると思うので、自分がね、今動画上げている水槽の紹介をして終わりたいと思います。はい、ではね、今はね、こう映っている水槽、こちらが我が家のメイン水槽、幅が 1500×、 奥行き 600×、 高さ 600 の水槽になります。でね、生態はですね、つい最近ね、こちらの1500水槽に移してきたこちら、ダトニオプラスワン。こちらはね、2匹いますね。で、これが、デルヘッジですね。で、奥にも、いますね。ダトプラ。で、隣に行きまして、じゃん。こちらの、我が家の、アイドル、シャインでーす。シャインさん、こんにちは。こんにちは。はい。アジアロワナの風金流でーす。で、こちら、今映ってるこちらが、エンドリーケリーですね。ポリプテルスエンドリーケリー。こちらが2匹います。あと、これまだ映っているこの、こちらがパロットファイヤー。キングコングパロットファイヤーになりますね。こちらが3匹。キングコングなんですけど、どうですかね。多分大きくなると思うんですけど。今はこんな感じです。ちょっと反射して見にくいですが、今日はちょっとね、紹介動画だけなんで、はいはいはい。そしてこちらがレッドビーシュリンプ水槽になります。レッドビーシュリンプです。こちらもね、ちっこくてね、結構綺麗で可愛いんですよね。でね、こちらね、水槽は第一水槽と第二水槽に分けて、動画を撮影してます。動画を上げるようにしてます。大体こんな感じですね。結構ね、このレッドビーシュリンプは飼育難易度は高めだと思います。結構大変ですよ、このレッドビーは。初心者向きではないと思います。でもね、うまくいっ
ってる時は本当になんかね、感動っていうかもう最高の幸せですね。今はね、やっぱりね、最高です。全然なんかね、元気なんで。こうなるまでね、大変なんですから。まず。はい。で、レッドビーシュリンプの紹介になります。で、隣ね、隣行きまーす。隣が、水草水槽になりますね。水草水槽、こちらもね、90センチ水槽になりますね、こちらは。まあ、これもね、やっぱり綺麗だと思いますね。まあ、水草水槽は癒しですね。まあね、生き物はね、みんなね、癒されると思うんですが、やっぱりね、緑がある水槽はね、まあ、癒されるんではないでしょうか。まあ、最近、買ってきたこのブルーデンプシーも元気ですね。結構ね、これね、綺麗だと思います。ラミレジもね、これラミレジなんですけど、ラミレジも綺麗なんですけど、それに輪をかけて、デンプシー、これも綺麗で可愛いと思いますね。まあ、気が荒い魚なんですけど、まあまだ小さいんで大丈夫かと思います。はい。水草水槽。です。で、次に隣行きまして、隣が、こちらが、レッドゲオファーガス。こちらが3匹いますね。こちらはね、ちょっとね、なんかね、まあそんなにね、シクリットの中では、まあ、おとなしい魚だと言われているんですが、まあなんかね、ちょっとね、喧嘩気味なんで、最近この真ん中に仕切りを入れて、飼育してまーす。でね、まあ、ゲオはまあね、大きくなったらもしかしたらまた150センチ水槽に、まあ、移す予定ではいますね。ちなみになんですが、こちらの水草水槽は、まあね、自分はね、もう、あれなんですね。熱帯魚はね、だいたい20年くらいやってるんで、まあね、水草水槽とかはもう慣れてますね。慣れたもんです。まあね、病気になって、まあ、星になることはまずないですね。はい、じゃあ、我が家のメイン水槽を見て、では、今回 YouTube 登録者100人達成動画でした。まあ、本当にね、まあ、登録してくださった方、ありがとうございます。まあ、今後もね、200人、300人と増えるよう頑張っていきますので、今後ともよろしくお願いします。もしよかったら、グッドボタン、チャンネル登録されていない方は、登録よろしくお願いします。では、また。バイチャ。